まさとです。ご視聴ありがとうございます。はい、今回はですね、中学公民の金融の単元を扱っていきます。で、まあ簡単に言うとですね、お金のお話なんですね。皆さんお金は大好きですか？僕はお金が非常に大好きです。まあとりあえず欲しいものもたくさん買えるし、ビジネスやろうって思ったらビジネスやることもできますもんね。会社とかを作ったりすることもできますので、お金というのはですね、非常に有用なものなわけですね。で、世の中には本当にね、信じられないくらいね、お金持ちの人っているんですよ。ちょっと例え話をしていきますね。で、あるところにですね、おばあさんがいるわけですね。で、このおばあさん半端じゃない資産家なんですね。で、もう若い時に欲しいものはあらゆるものを手に入れたと。もう山も3つも4つも持っているわけですね。あと人生の楽しみというのは孫の顔を見ることくらいだわーっていうふうに思っているおばあさんがいたとしますね。で、このおばあさんにお金ちょうだいって言ったって絶対くれるわけないじゃないですか。だけど生きていく上ではお金ってやっぱり必要になってくるんですよ。で、ちなみにこの資産家のおばあさん、お金をどこに保管しているかって言ったら、多分壁の中とか畳の下とかにお金は管理していませんよね。多分銀行に預けていると思うんですよ。このおばあさんは銀行に巨額のお金を預けています。そして我々はこのお金ですね、おばあさんが銀行にお金を預けているわけですけど、この預けたお金を我々が借りる、こういうことはできるっていうことなんですね。こんなような感じでお金を貸し借りすることを金融って言うんですね。教科書には金融って資金の融通とか書いてあるんですけど、これだけだとなんだかさっぱりわからないですね。で、融通っていうのは簡単に言うと貸し借りのことです。お金を貸し借りすることを金融というわけですね。で、ちなみにこういうね、お仕事をしている会社のことをなんて言うかって言ったら、全部まとめて金融機関って言うんですね。で、今言ったように銀行なんかが金融機関になってます。で、あとはね、証券会社も金融機関の一つなんですね。それで、証券会社っていうのは簡単に言うと株を扱う会社ですね。株売りたいなーって思っている会社があります。株買いたいなーって思っている一般人がいます。で、この間に挟まっているのが証券会社だっていうことなんですね。株買いたいなーって思っている人がいるわけですけど、この人にこんな会社の株ありますよーって紹介するわけですね。それで株を買ってもらうわけですよ。そして会社にお金を流すみたいな仕組みになっているんですね。だから株を扱う証券会社もお金のやり取りをしているので、金融機関の一つと言えるわけですね。で、あとは保険会社も金融機関の一つです。例えば、病気になったら怖いなーっていうふうに思っている、不安になっている人たちっていますよね。こういう人たちからお金を集めるのが保険会社なわけですよね。そして本当に病気になっちゃった人にお金を回すと。これが保険会社の仕組みになっているわけですね。だからこれもお金を集めたり渡したりしているわけなので、保険会社も金融機関の一つと言えるわけですね。で、今日はですね、この銀行ですね、この中でも銀行っていうのがめちゃくちゃ重要になってきますので、銀行の仕組みを解説していきます。で、まず世の中にはね、本当にいろんな銀行がありますね。例えばりそな銀行、みずほ銀行、三井住友銀行、まあ言い出したらキリがないわけですけど、このね、世の中にある我々が利用できるような銀行のことを市中銀行って言うんですね。で、我々はこの市中銀行にお金を預けているわけです。で、お金を預ける理由というのが2つあるんですね。で、まず1つが、お金をそこら辺に置いといたら怖いから預けるっていう目的がありますね。で、あとですね、たくさんお金を預けておくと、お金をプラスして市中銀行は返してくれるっていう話なんですね。で、こういうような感じで、プラス分を狙ってたくさんお金を預ける、こんな目的でお金を預けている人もいるんですね。で、まあとりあえず100万円ね、市中銀行にお金を預けたとしますね。で、こんな感じで一般の個人とか企業が銀行にお金を預けることを預金って言うんですね。で、この集めたお金ありますね。市中銀行はこのお金をどうするかというとですね、お金を必要としている人たちに貸したりするんですね。で、お金を貸したりすることを貸し付けと言います。あとは、融資なんて言ったりもしますね。まあ、これは別にどっちでも構いません。それでお金借りたいなーって思っている人に、じゃあ例えば100万貸したとしますよね。
で、お金貸したんだから、いつかは返してもらうわけなんですが、100万円のまんま返してもらったら、何のために貸したんだか全然わかんなくなっちゃいますよね。これただのボランティアになっちゃいますよ。なので、ちょっとプラスして返してねっていう話なんですね。105万円とかにして、返してもらうわけなんですね。で、この差額もあるじゃないですか。つまり、プラスになった分、5万円プラスになってますね。このプラス分のことを何て言うかって言ったら、利子。利子って言うんですよ。そして、この一般の人たち、預金した人たちですね。この人たちにもお金を返していきます。102万とかにして返すわけですね。で、そうするとですね、市中銀行の利益一体いくらになるのかということなんですけど、105万返してもらいましたね。そして102万円返しましたね。差額はいくらかっていうことなんですけど、3万円じゃないですか。だから、市中銀行の利益は3万円。こんな感じでお金を右から左に流すことによって、市中銀行というのは利益を得ているわけです。まあ、これがね、銀行の仕組みだっていうことなんですけど、ちょっとね、特別な銀行があるんですね。この特別な銀行、なんて名前かって言ったら、日本銀行。日本銀行って言うんですね。で、このね、日本銀行というのは、我が国の中央銀行、ここであるとかっていう風に教科書に書かれているんですね。じゃあこの中央銀行一体何なのっていう話なんですけど、日本銀行みたいな中央銀行って基本的にどこの国にも必ず一個あるんですね。逆に言うと1個しかないわけですよ。で、日本の中央銀行は日本銀行なんですけど、ヨーロッパの EU の中央銀行は欧州中央銀行っていう名前なんですね。で、まあすごい簡単に言うと、日本銀行っていうのは一般の銀行、そこら辺の銀行のボスみたいな役割なんですね。ボス銀行のことを中央銀行って言うんですよ。じゃあこのね、ボスの役割を果たす日本銀行、どういうお仕事をしているのかということなんですが、役割が3つあるっていうことなんですね。まずね、お金を作ってるんです。で、もうちょっと正確に言うと、お札を作ってるんですね。1万円札、5000円札、1000円札、まあいろんなお札があるわけですけど、これを作る役割を果たしているのが日本銀行なんですね。なので役割の一つ目は、唯一の発券銀行、唯一の発券銀行っていう役割があるんですね。唯一のって言ってるわけなんで、他の銀行がお金を作ったら、これは偽札になってしまうわけなんですね。はい、それで、ここにね、1万円がありますね。で、まあ、1万円、福沢諭吉さんですね。あ、神々しいお顔だっていう感じなんですけど、これしっかり見たことありますか？偽札って作られちゃったら大変じゃないですか。なので、偽札防止のためのいろんな技術が施されているんですね。まず、ここの丸いところありますよね。ここの丸いところを光に照らしてみるとですね、諭吉様のお顔がですね、浮かんでくるんですね。いやー、神々しいお顔ですね。で、この技術のことをなんて言うかって言ったら、透かしって言うんですよ。で、あとね、すっごい細かい字がね、いっぱい入ってるの分かりますか？で、線とかもいっぱい入ってますよね。これコピー機にかけたりすると全部潰れるようにできてるんですね。日本のお札のね、技術っていうのは本当に凄まじいっていう話なんですけど、まあ、いずれにしてもね、こういうお札を作っているのが日本銀行っていうことなんですよ。で、1万円札、1000円札、5000円札、こういうお札のことを日本銀行券、日本銀行券って言うんですね。あ、ちなみに言っておくとですね、コインあるじゃないですか。10円玉とか100円玉とかね、こういうコインを作っているのは日本銀行じゃなくて政府だっていうことですから、これはちょっと気をつけて覚えておきましょうね。はい、で、あとはね、政府の銀行っていう役割があるんですね。で、この政府の銀行って何かって言ったら、政府って我々から税を集めていますよね。何十兆円っていう金額を集めているわけですよ。で、この集めたお金を国会議事堂の通路とかに置いといたら、これ盗まれちゃうじゃないですか。そんなところに置いておくんじゃないっていう話ですよね。だから日本銀行とかに預けてるっていう話なんですよ。なので、政府の銀行の役割を果たしているんで、政府の銀行って名前がついてるんですね。そしてもう一つ、銀行の銀行って役割があるんですね。まあなんか名前だけ見たらこれふざけてるのかっていう感じがしますけど、これ全然ふざけてないんですよ。で、これどういう役割なのかということなんですけど、本当にボスらしいお仕事をしているんですね。で、つまりですよ、この銀行っていうのは、一般の銀行ありますね。りそなとか、三井住友とか、こういった銀行。こういった銀行にですね、お金を貸しているわけですね。そしてもうちょっと言うと、お
金を貸したりすることによって景気の調整を行っているんです。で、こんな感じで日本銀行がお金を貸すことによって景気を調整する、このことを金融政策って言うんですね。この金融政策に関してはまたね、違う動画で詳しく説明していきたいと思います。ぜひともチャンネル登録と高評価をお願いします。ご視聴ありがとうございました。